方巨人阿部監督打率。3割5分より、1割5分でバントうまいやつ使う。巨人阿部慎之助新監督が2024年を迎え、スポーツ報知に就任1年目の心境を語り、球団初の保守出身監督は優勝、日本一に向けて5番打者論など10個の改革案を披露し、秋季キャンプから重点を置いてきた進塁打、バントなどの自己犠牲、確実に1点を取るためのチーム打撃を重視する。阿部は、2軍で打率3割5分だからといって、それだけで1軍に上げることはしない。1軍で何を求められるのか。2軍で打率1割5分でもバントは全部成功しますという選手がいたらそっちを上げたい。そこは明確にしていく。初めて見たこんな監督。新年早々にとんでもない絶望。バント好きすぎだろ。これもう立浪超えただろ。こんな旧世代のやったんやね。メジャーの2番強打者論とかどう思ってんだろ。森友より小林使うってこと？え、なにこれ、どういう意味なの？ 1 ミリも理解できないんだけど。すべての発言にソースがある男。やばすぎる。これとんでもないことになるぞ巨人。一芸に秀でた選手ならチャンスありますよって意味だと思いたい。阿部はバントうまかったからな。こいついつもバントについてコメントしてんな。来年もしんどくなりそうだね。昨シーズンバント成功させてもランナー返せるやついなくて負けたのに。地方巨人ファン、もう腹のせいにできない。A、3割5分5本30打点ギダ0。B、1割5分0本2打点ギダ15。どちらを1軍に昇格させますか？ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録よろしくお願いします。